大切なね、会えない人とか、心の中にいる大切な人とかを、風とか月とかいろんな現象に例えた歌です。最後に聴いてください。彼方。ささやく
そしていつか日だまりの中を手を取りまた笑い合おう。必ずまた巡り合おう。この後も楽しんでいってください。ありがとうございました。谷口みゆきでした。